きだよ、リクエスト。あ、日本のお菓子で取っていい？いあ、ただきます。これマンゴーか。あ、きゅうりもあるよ。対策して水が落ちてきます。うまっ。今度それ手真っ黒な、あ顔につくで。一番いいやつ。一番いいやつ。知らんけど。どうだ。どう？美味しい。甘い？うん、甘い。みやちゃんまでブリブリなってるよ。片付けてる姿は